三味線エクスペリメンツの響きでございます。今日はちょっとそれこそ実験ということでですね、僕が普段演奏動画で上げている多重録音、なんか画面がね、こう4つぐらいとか5つぐらいとか2つとか3つとか、三味線を多重録音して演奏動画をお届けしているわけなんですけれども、この部屋で弾いてます。はい、後ろのカーテンとかちょっと、もし動画見てくれてる人はちょっと見覚えがあると思うんですけど、それをね、実際どういうふうにやってるかっていうのを、こんなふうに撮ってるのかと面白がっていただけたらなと思います。今日使う曲はですね、「暁」という僕が初めて提供したオリジナル曲、これをちょっと今からね、撮ってみようかなって思ってます。早速ね、やっていきます。まずでもちょっとサウンドチェック、これからちょっと津軽三味線弾いてみますけれども。そうですかね。こんな感じでね、ちょっとリバーブ強いかな。まあちょっとこれでいってみますが、やってみましょう。あ、コメント残してくれてる。はい、こんばんは。よろしくお願いします。まあのんびりやりますよ。手順をじゃあ最初に言っておくと、メインメロディー、本出というものをまず入れるんですけど、まずちょっとメトロノームを流しながら、だいたいこうそのメトロノームの速さに即して合ったものを、途中でねちょっと突っかえても、途中からまた始めて切り貼りしたりして、まずガイドっていうものを僕は作ります。そこからメトロノームを消して、そのガイドに合わせて三味線のパートを入れていくと。僕はこの津軽三味線の合奏曲を作ってきて、まあ一人でね、いろいろ合奏をしているんですけれども、いろんなパートがあるんですね。これを本出とか楓とか津軽三味線の演奏曲では言ったりします。まあちょっとこの音質でね、やってみるんで、ちょっとメトロノーム流れます。これに合わせて、でまず、暁の1つ目の、まあ、ガイドになる、パートを弾いていくんですけれども、ちょっとチューニングもしますね。C シャープっていうチューニングね。まあ早速やってみましょう。これでざっくり、僕は下書き音源といいますか、そういうのを作って、で動画に、際してもう一回撮り直したり、まあこういうパートでいこうとか、オリジナル曲、そしてまあ曲弾きとかもこんな風に録音をして、後で聞いてここがいい、これが良くないっていう風にやったりしております。まあとにかく、録音を開始したいと思います。ちょっとしばらくこの喋ってる用のマイクを切ります。作業に入ります。まあ、ちょっといくつかやり直すところがありますね。ツボが甘かったところが2か3、まあ ちょっと細かいところ数えると本当にたくさんありますけれども、まあこういうふうにまず通しで弾くと、ここっすね。もうここから通しで全部、やり直します。あとは調弦も狂ってますね。やり直します。これ全部やり直してもいいかもしれないですね。本当はもっと厳しめにやったりしますが、楽しい作業の一コマを、お見せしたいので、こんな感じでやってますってことをやります。ちょっと録音に入ります。緊張してるな、これ若干。ああ、確実に緊張してる。
この曲はそのリタルダンドって言ってメトロノームの速さを無視してやらなきゃいけないっぽいんで気をつけなきゃなってことですね。あ、ハローって来てくれてる。ハロー。ここのジャジャジャンは、タイミングをうまくやんなきゃいけないってところかな。1個今この、のところで甘いところがあったはずなんで、ここかな。これやな。これが、になるべきか。じゃあ、そこだけ。この部分だけもう一回弾いてみます。これかな、これでどうだろう。まあ一応ガイドとしての役割はこれで果たすかな。じゃあ次取るやつはひたすらバッキング。そうですね。じゃあやってみましょう。はい、じゃあ一旦聞いてみます。これレコーディングでね、音響を取ってくれる方とかが言ってくれる、まあ、あるあるをやったんですけど、誰がわかるんだろう。ありがとうございます。Good evening. Your song sounds really good. Thanks a million. ありがとうございます。いや、嬉しい。Queen Ribbon さん。はい。あれ、なんか動画にコメントしてくれた気がする。I've seen your name. なんだろう。喋 ろうとするの難しいんですよね。テクストなら結構なんかなんとなく、こういうことを言ってるっていうのは返せるんですけど。So it's been a long time for me to speak English because I'm in Japan. なんて言うんですか。ずっと日本にいるからですね。英語を使う機会がなかなかないんですよ。はい、ちょっと作業に戻りますが。で、今、ガイドって言ったけど、このガイドもう消します。今、一番最初に撮ったやつね。この2番目の、テイクを元に進めていきます。ちょっとね、ほころびがいくつかありますけれども、まあ、ちょっと流してみますね。僕が多分、2個目はもたりましたね、最後の方。これはいいとして。カメラ忘れて頭引っ張りました。めっちゃ恥ずい。ここだな。ちょっとテーマがやっぱ焦っちゃいますね。弾いてて。スタッカートっていって打ち消すやつ。ドこのドここ、これ、これがちょっと安定してない。あとはここもだな。1人分にしか聞こえない場合、まあぴったり聞こえるってことですね。この後だ、この後。ああ、ここはい、ほころび、ここ、タラタンタガタ、どっちが悪い。2個目再生します。あ、お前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 だ。あ、お前って言っちゃった。まあ、こうやってよく、はい。自分で自分の録音にダメ出ししますね。あ、お前、絶対お前、今。これ。で、1個目のテイクは、うん、これ、この音を出したかったんですね。弾き直しますかね。なんか何回も聞いてくると間違ってない気がしてくるのが、この音のゲシュタルト崩壊と僕は呼んでるんですけど、惑わされてはなりません。弾いてて、ああって思ったんだよな。そう、ここ、ここのタイミングも良くない。だからメトロノーム流しておいて、1個目のガイドが、なんか乗っかってる、ちゃんと乗っかってる気がするんだけどな。で、一方今弾いたやつがもうもたってるんですね、ここで。なるほど。もう今の時点でタラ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 が
このカッカッカッ、はい、ここでもうよれてるんですね。はい、それはもうバッキングとは呼べないので、やり直しです。本当ライブとかでやるときは本当気をつけないとなとか、ここで、心がけるわけですね。じゃあ弾き直してみましょう。今の1の音チューニング下がってる気がするな。まあいっか、これはこの お試しなんで、実際に動画に上げるときとかはもっと、厳しく何遍もやり直してますね。これを完成させてそれで練習するんですね、投資で。で、投資で撮れた動画で撮れたものをくっつけて YouTube にお届けするっていう感じですね。難しいなぁ、津軽三味線は。演奏動画としては今の最後のテーマはちょっといただけないんですけど、そこでこだわってしまうとアーカイブの時間数がえぐいことになりそうなので、もう今何分やってるんですかね僕、40分経ってんの。なんかお腹減ってきたなって思ったら、まあこういうことをやってます。はい、ちょっとこれで進めてみますか。ちょっと最後のテーマがやっぱ気になるけど、3テイク目に入ります。もう一回最初からやっていいですか。もう一回最初からやります。こういう作業がずっと続くんでね。ただ後半になるほど音が重なって、まあ、ちょっとテンションの上がる内容で終わりたいなと思ってます。まあ、下書き音源なんで、ここでグルーヴがちょっといいグルーヴが出せて演奏動画の撮影に臨みたいっていう感じですね。これがそのまま練習になってるわけです。さあもう一回やり直します。一回聞いてみます。はい、このまま行きましょうか。あとね、2パートぐらい撮って終わります。で、今何分？ 1 時間か。大丈夫ですかこれ。何回も暁を聞いてる感じになっちゃいますけど、皆さん、はい、僕はもう平気ですけど、自分の産んだ子ですから、かわいいかわいい言うて弾いてますけど、で、まあどんどんやっていきましょうかね。あと2つ入れてみようかなと。で、まあちょっと途中から入れてね、はしょります。本来はでも、全部最初から最後まで投資でこういい感じで撮れたもの、まあ少々よれてもちょっとこれはバイブスを感じるなだとか、僕にとって聞いててちょっと楽しいなと思ったテイクを残して、それでまた練習して、今度は動画を回しながら撮ると、そこでまた撮れたいいものを組み合わせてっていう感じで演奏動画を作らせていただいております。そうするとね、なんか何百回も弾く計算になっていくのかな。何百回はちょっと盛りましたけど、何回も弾く計算になるわけですね。で、弾けば弾くほどこう場数を踏むというか、自分にだったらもう本当いくらでもダメ出しできるんで、で納得のいくテイクができるまでだいたい3時間4時間、でも沼にはまると6時間とか全然ありますね。でも疲れたらね、他の曲に挑んでみたりとか、他の楽器を触ってみたりとかして、最高の引きこもりライフをね、過ごさせていただいております。何の話だっけ、すいません。でも今いい休憩になったな。じゃあちょっとあと2つ、はい、じゃあこんな感じで、じゃあもう一個この辺増やします。ちょっと聞いてみます。まあこのようにですね、音を増やしていくわけです。じゃあラストテイクといきましょう。それでは、なかなかお付き合いありがとうございました。オリジナル曲暁でございます。よろしくお願いいたします。
ありがとうございます。はい、こんな感じですね。ちょっとライブっぽくね、やっておりました。そう、盾もやりましたね。三味線を弾いてる時だけ出る声ですね。こういう感じで、ちょっとまたわからないことがあれば、If there is any questions, please write your comment or questions って感じですね。コメント欄の方に、何か書いてください。感想でも何でも OK です。それが僕の力になったりするので、この動画少しでもいいなと思った人は高評価、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いいたしますと。編集作業を見られて楽しかったです。そう、ありがとうございます。そうですね、編集、こういう感じでまず音源を作っております。はい、なかなか地味な作業でしょう。はい、練習しよう。時間カラオケボックス行ってきます。素晴らしい。なんかね、三味線を弾いてる人のなんかモチベーションというか、ちょっとああこういう風にやるのかっていう、なんかそういったものがちょっと見て楽しんでもらえたら嬉しいなと思います。まあこれからもちょっとやってみますんでね、こんな感じのことを引き続き今後ともよろしくお願いいたします。